この氷の城もろとも粉々に打ち砕いてやりますよ。出口は一体どこ？ここは何階なのよ。しかもかなり寒いし、この氷のせいで溶けた氷が水になって私の体に触れたら。はぁ、はぁ、はぁ、重い。出入り口はどこ？全然見つからないんだけど。この城は次元でダンジョンの構成も変わっているわ。だから簡単に出られないようにしているわ。よほどの運がない限り、この氷の城から出られるのは、至難の業、ということね。え？この城、変幻自在でできてる氷の城なのか？どうやってこの城を再現しているんだ？氷の力か？多分、ホログラムではなく、おそらく、氷に関係のある怪物が、自在に変化しているということね。っていうか、なんでそんなことがわかるの？そんな情報、どこから持ってきたの？推測よ。あの時に出会った、氷の怪物がいたでしょ？妖怪の山で出会った、あの氷の怪物たちの氷で、城に変幻自在できるようにしたんでしょ。氷の怪物たちは、氷を糧としているから、氷を利用して、この城を再現したと思うわ。つまり、氷の怪物たちの力を借りて、ブレスなんかで氷の城を作らせたんでしょうね。氷の怪物とやら、そんな力を持っているのか？っていうかそいつら、想像軍の連中だろ。飼いならしているのか？いえ、あれは生物兵器よ。あの科学者が作った機械。この幻想郷を氷に変えるためにね。妖怪や妖獣だとは思っていたが、機械とは思わなかったな。っていうか、前方から敵がいるぞ。な、こんなところに城の残党が？こっちは急いでいるのに、相手にはできないわ。今はお前らに構っている暇はないんだ。あばよ。みんな、前方に城の扉が見えてきたわ。きっとあれが氷の城の出口だわ。やっとなのね。結構降りてきたんだね。結構長かった。もう担ぐのはゴリゴリだは？は？は？なんか逃げ切れたわね。てかあたいの自慢の家はどこに行ったの？
これじゃあ野宿生活になっちゃうじゃん。残念ながら、奴のミサイルで壊されたわ。だからあの僧霊たちの館で、身を潜めるしかないわ。あたいの家が、キルノ、あの家が結構お気に入りだったのね。やっぱり、突然大きな爆発音が聞こえたのかと思ったら、そんなことが。それは気の毒ね。よかったらこの廃用館でかくまっていたらどうかしら？敵に見つかる心配もないしね。そうそう。あったかいコーヒーと紅茶があるからさ。かなり寒かっただろうし、飲んで体を温まってよ。人質が助かったのはいいけどさ、奴らの野望がどれぐらい進んでいるかわからん。こうしている間にも、奴らは計画を進めているかもしれない。事態は一刻を争うぞ。それに奴らはどこにいるのかがわからない。上神さんからの通達次第、動くしかないわね。それまでに今は、この館でおとなしくするしかないわね。今はもう体力をかなり消耗しているから、今日はもう休みましょう。ああ、それが一番だな。お嬢様、妖精たちからの話は聞いていますが、まさか、奴らの目的が、幻想郷ごと惑星を吸収するなんて。奴らは自分だけの惑星を作り出し、帝国を築き上げるために、あちこちの惑星を吸収して、宇宙を滑ようとしているわね。だけど、それだけの理由で、私たちの住む星にも危害を加えるなんて、許されないことだわ。奴らのやっていることはどの道、野望は果たされないわ。いや、私たちが必ず、野望を阻止してみせるわ。どんな標的が来ようと、絶望しても。ヌエ以外は全員、妙蓮寺グループが揃っていますが、これからのこと、そして奴らは次は何をするかどうか。奴らが動くまでは、こちらも動けませんね。下手に幻想郷を探索すれば、捕まる可能性もあります。ヌエはどこにいるんでしょうか。奴らに何かされてなければいいのですが、幹部たちの話を盗み聞きしていたのですが、どうやら奴らは思想喘息の開発するために、材料となる核を探しているみたいですね。なぜ、核が必要とするのはわかりませんが、幻想郷のあちこちを探して、エネルギーとなる発生源を検知して、とある装置でエネルギーを吸収するようです。そこでエネルギー吸収基地を作るみたいですね。即に誰かがそのエネルギー吸収基地を壊していたみたいですが、遅かったみたいですね。あの基地は、思想喘息を開発するために作られのね。そういう意味だったのか。やっぱり壊しておいて正解だったわね。特に損はしてないわ。むしろ人質助けられたしね。なんと、妖精だけであの基地を潰した？妖精だけで奴らの施設を壊すなんて、並の妖精ではなさそうね。えっけん。私たちは怪物までも倒せたんだから。いつかこの力で、幹部たちを倒すの。こいつは何かしらやらかすからな、足手まといになることもあるしな。なんだと？まだまだ戦力は足りないわ。もっともっと仲間を集めて、奴らに対抗するのよ。規制のことも心配だわ。すでに奴らが占拠している可能性もあるわ。規制には核があるというのに、核を攻撃されたらたまったもんじゃない。核？